戸塚区役所通信。今回は戸塚区総合庁舎の移転に伴いまして、3月18日から運営がスタートしました情報コーナーについてお話ししていただきます。今回スタジオにお越しいただきましたのは、戸塚区民活動センターの今井さんと矢田さんです。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。では一言ずつ自己紹介いただいてもよろしいでしょうか。はい、戸塚区民活動センターの今井です。今日はよろしくお願いいたします。戸塚区民活動センターの与田です。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。ではですね、今回は情報コーナーについてのお話ということなんですが、まずは情報コーナー、総合庁舎のどこにあるんでしょうか。はい、戸塚区総合庁舎の3階フロアのカフェの奥にあります。戸塚アナや戸塚駅と直結デッキでつながっている便利なフロアの一角です。102カフェのあたりですよね。はい、そうです。続いて情報コーナーはどのような場所なんでしょうか。はい、名前の通り区民の皆さんに情報を提供する場所となっています。約400種類のチラシを置くことができるラックや椅子とテーブルがあり、簡単な打ち合わせができるスペースも提供しています。チラシラックでは行政情報のほか、区内を中心とした関連施設から届く様々な分野のチラシを置くことができます。例えば区民の皆さんが参加できる研修や講座、文化芸術分野ではコンサートや演劇などのお知らせもあります。はい、そうなんですよね。いろんなお知らせがありますので、よく区民の皆さんがお立ち寄りになってチラシを手にしたりですとか、あとテーブルや椅子で打ち合わせをしている姿もよく見受けられますよね。はい、あ、そうなんです。専門のスタッフが相談にも応じてくださるそうですね。はい、そうです。平日はカウンターを利用した相談コーナーで、戸塚区民活動センターのスタッフがおりまして、市民活動、障害学習活動、ボランティア活動に関する相談に応じています。地域で何か始めたいと思われた方は気軽に相談にいらっしゃってください。では続きまして、情報コーナーの利用時間を教えてください。はい、併設の戸塚区民文化センターと多目的スペースの休館日を除く平日の午前8時45分から午後の10時まで、休日は午前9時から午後10時までご利用いただけます。ただしスタッフが相談に応じる相談コーナーの運営時間は平日の午前8時45分から午後5時までです。はい、この情報コーナーなんですが、どちらが運営されていらっしゃるんでしょうか。はい、戸塚区民活動センターを運営している NPO 法人区民ネットワーク戸塚と戸塚区が共同で運営しています。ではその運営をされていらっしゃいます戸塚区民活動センターなんですが、こちらはどういった施設でしょうか。はい、戸塚区民活動センターは東戸塚駅西口モレラ東戸塚3階にある施設で、市民活動、障害学習活動、ボランティア活動の支援を行っています。このような役割を担う施設は横浜市では各区に1館設置されていますが、私たちは NPO の理念である区民力の向上と豊かな地域づくりを目的に幅広い支援を行っています。では続きまして、情報コーナーの PR ポイントを教えてください。はい、 PR ポイントは本当にたくさんありますが、まず情報コーナーは戸塚アナと戸塚駅に直結した戸塚区総合庁舎の中にあるので、今まで戸塚区民活動センターに来られたことのない方々が区役所の用事のついでなどに気軽に利用していただいています。また情報コーナーを運営している戸塚区民活動センターが市民活動、障害学習活動、ボランティア活動を支援する施設なので、すでに活動している方やこれから活動を始めたいという方にも必要な情報をたくさんご用意しています。相談に応じるスタッフは、聞かれたことをただ答えるだけではなくって、その方がどんなことを困っていらっしゃるのか、その方に本当に寄り添って解決できるよう常に心がけてお話を伺っております。例えばどんなご相談やお困りごとなどあるんでしょうか。そうですね、例えばすでに活動を始めている団体さんなんですけれども、もっと自分たちの活動を皆さんに知っていただきたいというご相談には戸塚区民活動センターに登録をお勧めして、広報などで私たちもちょっと応援しております。
あとはどんな。そうですね、ちょっと時間ができたので、まあ、地域で何かお役に立ちたいっていうご相談とかも受けるんですけれども、そういう方にはあのセンターとあと戸塚区社会福祉協議会が、まあ、今回両方主催で行っている講座があるんですけれども、ボランティア活動きっかけ講座っていうのもあるんですけども、そういうものにお誘いして、実際にそういうのに参加された方が地域でボランティア活動を本当に始められていらっしゃいます。あと、あの新しく戸塚にいらっしゃったという方も多いんじゃないですか。そうですね、あの本当に引っ越してまだ 2,3 日だっていう方いらっしゃるんですけども、あの区役所のまあ手続き の帰りに寄られて、あの本当に友人もいないし、あのまあ、戸塚区に引っ越したけどもどんな施設があるのかとかわからない方には、まあ、ちょっと地図をお渡ししたり、あとセンターではあのこう仲間づくりを目指して交流しているグループなどもありますので、そういうのにご参加しませんかとお誘いしています。あと、はい、外国出身者の方もいらっしゃるみたいですね。そうですね、やはり外国の方で本当にまだちょっと日本語がたどたどしいというような方で、親子でいらっしゃった方にはお母さんの方にはあの日本語学習の支援のグループがあるんですけども、そういうグループを紹介したり、お子さんの方には多分ちょっと勉強面であのちょっと不安があるのかなと思いますので、その外国籍のお子さんの学習支援をしているグループなどを紹介して、実際に本当にあのセンターの方で活動しているグループなんですけども、見学にいらっしゃったりしています、はい、あの私たちはいろいろな講座とか研修などで自治会とか町内会の会長さんとか同じような公共の施設の職員の方と会う機会多いんですけども、もうそういう方たちとも顔見知りになっている方たちがあのその情報コーナーに寄ってくださって、まあ、お互い今やっている事業の話とか、あと地域で抱える本当課題とかそういうことについてこうお互いに意見を言ったりとか、そういう場にもなってます、はい、本当にあの今お話を伺いまして、はい、戸塚のよろず相談所みたいな感じですね。そうですね、はい、何でも困ったらあの総合庁舎の3階の情報コーナーに来ていただくと。そうですね、あの私たちは本当にあの区民の皆さんの目線に立って本当にお困りごととか地域の課題とかそういうものを、うん、こう明らかにしながら一緒に解決していきたいと、皆さん、ね、本当区民の皆さんと一緒にやっていきたいと思っていますので、あの本当にスタッフはそういう気持ちで、うん、日々あそこに座っております。はい、ありがとうございます。では最後にこの放送機の皆さんへメッセージをお願いいたします。はい、戸塚区総合庁舎3階の情報コーナーでお待ちしていますので、ぜひ私たちと一緒に地域の活動に参加してみませんか。お待ちしております。はい、ありがとうございます。ということで今回は戸塚区民活動センターの今井さんと与田さんにお越しいただきまして、戸塚区総合庁舎3階にあります情報コーナーの PR をしていただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。